きる言霊お届けしますよ。生きるも地獄、死ぬも地獄、どっちを選ぶかはあなたじゃない、エンマ様のご機嫌次第。そうなんですよね、自分の人生ね、どっちだってそんな楽なもんじゃないんですよ。生きることだって死ぬことだってね、それはだって自分で選べるはずがないんだ、自分の人生。そうでしょ、うん、こうしようああしようって、だったら楽すぎる。ただエンマ様ってね、結構よく見てますからね、まあもし会うことがあったらば、ちょっとねニコッと笑って、どうもお世話になってますって言うと、意外とニコッとね、いい人生くれるかもしれない。まあもっともね、死んでいいとこ行ったってそんな面白いもんじゃないかもしれないし、生きてたってね、そういいことばかりはないですよと言いたいんでしょ、世の中なんて。そう、楽したってね、人間そうそう生きれるもんじゃないんです。多少の苦労はしとかないとね、真面目に行きましょうよ、真面目に。うん、エンマさん許してくれますよ、うん、よくやってくれますよ、機嫌次第ですからね。人生いいことも悪いこともその日のうちに成仏させて、で新しい一日楽しみましょう。それじゃまた明日。生きるも地獄、死ぬも地獄、どっちを選ぶかはあなたじゃない、エンマ様のご機嫌次第。それじゃあまたいつかこの場所で。赤い斑点着せましょうか。こんな変だな、変だな、変だな、いるんだろ、おい。